Become one with the art. 体ごと没入し、体で認識し、体とアートは一体となる。In this museum, you will walk barefoot as you experience the artworks with your entire body.はじめにウォーターエリア、次にガーデンとなりますので。
Water area first, garden second. 最初にウォーターエリア、次にガーデンにお進みください。
この都営バス東京国際クルーズターミナル駅はい、乗りましたら下がってください。立ち止まらず後ろ下がってください。忍者パークって何？6階
お友達はあっちだよ。
2番線新橋行きドアが閉まります。ゆりかごめでは自動運転を行うクルーズターミナル。アクアシティのダイバーシティ東京プラザへはこちらが便利です。進行見えますので見ておいてください。注目注目です。ここは注目して。コースターみたいな。途中ら辺にあるから見つけてね。通りにあるんですけど、あれもうちょっと前だけど。ドアの開閉時間を調整いたしますので、近くのインターホンでお知らせください。ゆりかごめでは自動運転を行っています。The train bound for Shibashi will arrive shortly at platform 2. 次は日の出です。The next station is 日の出 U4。
竹芝です。266番。の食券をお持ちのお客様、カウンターへどうぞ。160